こんにちは。PC エンジン版 EASE-1 パート7をやっていきます。氷壁と溶岩地帯を抜けて町にたどり着きました。何やら物騒なことになっています。ここは武器と防具の店のようです。強そうな新武器がありました。鎧も新しいのがあります。盾はないようです。いきなりボイス。オイラはゴート。ゆうべ不思議な夢を見てね。夢には可愛い女の子が出てきてさ、もうすぐここへ赤毛の少年がやってくる。彼を手助けしなくちゃいけないって言うんだ。そこへ君が現れたってわけだ。了解です。携帯をゲットしました。ではサルモン神殿へ突撃します。PC エンジン版の曲は神アレンジばかりです。間違えてファイヤーを打ってしまいました。お話を聞きましょう。
取り忘れがあったようです。戻ります。到着です。サルモン神殿は迷路ですね。めっちゃ迷います。MP 消費を抑える指輪ですが、使いどころがありません。目的はここです。どうしてくれましょうなので倒しましょう。ここで再び集音マイクです。では先に進みます。
着きました。ここから結構迷ったので、サルモン神殿いろんなバージョン BGM でいきます。オープニングの魔術師ダレスです。かわいい。ここもかなりの迷路です。
ごもっとも。ご丁寧にありがとうございます。ありました。町へ戻ります。では地下水路へ戻ります。なんですと。かわいい。本当にアドルさんなの？もう会えないかと思ってた。私です。ダンスの村で助けてもらったリリアです。魔物の人間狩りにあって捕まってしまったんです。さっきキースという名の魔物が私たちを助けてくれました。その時この鍵を持っていけって。封鎖されている扉はほとんどこの鍵で開くだろうって言ってました。これでサルモン神殿のドアを開けれます。おかげで脱走者どもが見つかったよ。貴様の後を私の手下がつけていたのだ。そいつらは重大な秘密を知ってしまった。生かしておくわけにはいかん。貴様は自分の痛みは耐えられても人の苦しむ姿は耐えられまい。今から貴様はその苦しみをたっぷり味わうのだ。意志と化せ。ああ、なんてことを。とりあえず神殿の宝あさりに行きます。店で売ってそうな盾をゲット。最も使わない魔法をゲット。
重要なアイテムをゲット。ボス戦です。珍しく肉弾戦のボスです。